来たかな？大丈夫そうだね。うんうん。はい、皆さん、こんにちは。バーチャル YouTuber の桜庭エヴァです。今日は概要欄にもある通り、なんだかね、スチームじゃないや。早速間違えた。Nintendo Switch で、いつだったかな？ 1 ヶ月前ぐらいかなに販売された新世界という深海探索アクションゲームをやってみたいと思います。どうやらこれがメトロイドバニア風でとても面白いらしい。なかなかとてもいい雰囲気だということで、やっていきたいと思います。早速始めよう。音大きいかもしれない。大丈夫かな？と絞ろうか。よいしょ。ちょっと下げて、30、30ぐらい。そう、なんとカプコンなんだね。めちゃくちゃ見た目がインディーズゲームっぽいけど、私今、説明が出た通り、イヤホンヘッドホンをして、ぜひ見てみてください。音がすごくいいらしいのだ。ちょっと音量バランスわかんないな。新世界 Into the Depths 始まった。すごいゴポゴポ言ってる。オプション、ゲーム設定、表示しないとかできるのか。ちょっとでも最初のうちは分かんないだろうから。各言語揃ってる。サウンド設定、まあいいでしょう。操作、結構細かく。アチーブメント、なるほどね。いいでしょう。始めていきましょう。イージー、スタンダード。スタンダードでしょう。ゲーマーなんだから。難易度スタンダードでゲームを開始します。新世界の冒険と探索を楽しめる難易度になります。大丈夫ね。獲得できるアチーブメントに差はありませんと。私はこういう海底探索系のものが結構好きなので。よいしょ。今からも楽しみ。結構深海生物とかもね、出てきたりするようなので。もう早速主人公らしき潜水服が。何をしてるのかな？すでに曲がいい。降りたね。潜水服っていいよね。可愛らしいんだよな。なんかちょっとだけ上に空気が。これが主人公のお家か。何の機械？何か入れて、空気を生み出しているのか。なるほどね。なんか採掘とかで手に入れた鉱石かなんかから空気生み出して生活してるのかな、海底で。いいな、この雰囲気。何してるんだ？何してるんだ？ボンベの交換かな。一休み。これは何だろう。潜水艦か何かの残骸なのかな。
何事？おお、危ね。あ、なんか引っかかってる。ひえー、もう早速家がなくなっちゃった。うわなるほどね。こういうなんか海底で結晶化って言っていいのかな。やばくない？ L で移動する。足引きずってる。 B でジャンプ。なんだ、何か取ってる？で空気とか大丈夫なのかな。やばいやばい、進行してるわ。やばいやばい。浮遊状態で L 上を入力するとブーストが使用できる。そのまま水中を自由に移動できるが、使用中はなんかぐにゃぐにゃっとしたやつを大量に消費する。あぶねえ。腹ばい。なんだこれは。なんだ、赤い境界面から先は現在の潜水服では耐えられない水圧限界エリアになる。それを超えて潜るとダメージを受けてしまう。あの下か。だから上へ行って何か、あのアイテムかな。これは A で拾う。ボンベかなを拾うと、これが何だろう。なんだろうね。推進力のエネルギー的なものか。の蝶みたいなやつは。の最大保持量が増える。所持中にダメージを受けると潜水服への損傷は防げるが、一定以上の損傷を受けると壊れる。え、大丈夫それ？消耗品ってこと？おお、頑張って登ってる。A で拾う。おお、なんだこれは。アイテム。これまた絵でわからないな。泡に蝶みたいなやつを使うと蝶を一定量補充できる。ゲームメニュープラスのアイテムで、これ空気かな。空気と草、海藻を使って作成使用できる。そっちに行けと。おお、なんか視界の周りがぼやけてるっていうか。どれだこれか。作れるのか。 X。 作ってよかったのかな。あ、作業家さんいらっしゃい。青いうねうねは酸素ゲージ。床から出てた泡に触れると回復してたし。多分そうだね。ってことはあれか。空気で水中の推進力にしてんのか。L を押すとアイテムバッグが開く。対応したボタンを押すとその場でアイテムを使用できる。なるほど。今は大丈夫でしょう。おお、重い重い。壁や地面に向かって L を入力するとつかめる。つかみ中はなんかゲージを消費して移動できるが、なくなると落下転倒してしまう。頑張りゲージみたいなものかな。あ、氷なんだ。氷に触り続けると体が氷に覆われ、全身が覆われるとダメージを受ける。表情を滑っている間は、体についた氷を剥がせる。やべ。こういうことがダメージって。ダメージを受けると潜水服やボンベが損傷する。潜水服が特定以上の損傷を受けると死亡。やめて。怖いなこれ。ここも氷じゃん。あ、怖え。なんか挙動が可愛いんだ。え、何を鳴らしてる？なんか奥に怪しい物体が。なんだあれ。
か武器持ってた。これなんか下に、あ、でもやばそうか。下赤い、下赤い。下は赤いから行かないでおこう。怖い怖い怖い。尻餅ついた。かわいいな。よいしょ。Y を押すとヤフを振って攻撃できる。あ、これか。これ敵か。敵じゃない？敵だこれ。いって。なんか手に入れた。よいしょ。あ、これ敵だ。そのまま垂直の壁も掴んで登れるのか。これ敵？なんか深海生物を次々と殺戮している人間になっているが大丈夫かこれ。登れる？頑張って。よしよし。あれも敵だな。結構アクション性が高いかもしれない。まだ何か落ちてる？あ、全部取ったか。海藻敵っぽいけど素材集めの意味もありそう。そんな感じかな。これは何です？地面に埋まっているものはライトを当てることで位置がわかる。ZL でオンとオフを切り替えられる。おう、なるほど。へえ。なんか鉱石を入手したので武器の弾を作ることができる。ゲームメニューの武器で作成できる。結構これ難しそうだね。作れるだけ作っとこうか。弾を広範囲に発射する。R を入力すると射撃モードになる。狙いをつけたまま ZR を押すと弾が撃てる。こういうことだね。これ上に向かって撃てってことかな。そういうこと？これ敵かよ。まだ死んでない。撃つか。おお、意外と激しい。いって。何？なんかいた今。やばいやばい、ちょっとなんかゆっくり探索できそうもないなこれ。あ、これセーブか。セーブ。あ、長押し。よし。なんか上にいるな。こいつもとりあえず倒しておこう。あ、これも採掘できる。あー、結構やり込めそうだねこれ。よいしょ。もうセーブポイントが氷に飲まれてしまった。大丈夫？下降りて。うわー、なんかいる。これは近づかない方がいいのかな。ちょっともったいない気がするなこれ。あ、ちょっとよしよし。あ、拾って。ボンベが増えてきた。あれも敵か。あ、エビだ。ライトのオンオフは意味あんのかな。ずっとオンにしてていいのか。やばい。足元絶対崩れないこれ。あ、なんかドアだ。おお、荒々しい。これは何だい？なんでもないか。
右がいけないね、これ。いや、息が苦しくなるな、これな。あ、でもなんか、右の、これはなんだよ。あ、なんか良さそう。武器か防具か何か。叩いてもわかんでしょう。あ、結構開くね。なんだこれ。なんか主人公もよく分かってない感じだね。なんか知らない文明とか技術的なものなのか、これ。おお。設計図。あ、なんかこれ、よく見たら漢字だけど読めねえな、これ。なんとか機、こう、なんとか機、引き金。わかんない。これ鉱石って書いてあるな。鉱石を入れる。おお。まあなんかすごいやつだ。ここら辺は全然わかんないな。なんだ天秤。めっちゃ床叩いてる。エコーエコーで鉱石を見つけてんのか、これ。よくわかりませんな。鉱石から強化パーツを作れる。そんな感じかな。ええ。あ、取れた。てってれー。特定の鉱石を使って潜水服を強化できるようになった。ゲームメニューのメンテナンスで様々なパーツをパワーアップできる。これ右下はダメだな。降りれそうだけど。調べる。あ、さっきのか。メンテナンス。ほう。はあはあはあ。めっちゃ強化できるじゃないか、これ。なんか強化できるものある？全然ないわ。一個も持ってない。これか。ドンキーコングよろしく。床を叩くと周りに衝撃波が出て、あ、死ぬ。あぶねえ、怖っ。これで調べていけばいいのかな。お、なんかこのマークは潜水区の強化に必要な鉱石が埋まっている。あ、マップの左上にあるね。必要量をゲームメニューのメンテナンスで使うとより深く潜れるようになる。それがもうこのゲームのメインだね。地上で下 Y を入力すると周囲にある様々なものを探知できる。反応した対象によってはマップにアイコンが表示される。やっぱこれが大事なんだ。ボンベをとりあえず拾って、よいしょよいしょよいしょ、頑張れ。おお、手に入れた。これがより深く潜れるようにするためのアイテム。
これは何ですか？これ弾か。弾もろた。補給できるのか、ここで。上にあるけど、上登れるのか、ここ。なるほどね。どれくらい必要なのかな。図の見方がちょっとわかんないな。10必要ってことか。わからんね。今 6.90 持ってる。あ、で、マイナス 3.10 足りないよ。ということか。うわあ、いて。落下ダメージあるんですか。それとも氷に触れたから？結構攻撃的か敵。大丈夫か？ここは床じゃないや、下が赤い水になってるけど大丈夫か？ここああ、赤い水に落ちてしまった。左上にもある。てかちょっと真ん中の方、ここら辺エコーで調べてないぞ。もっと、ね、よく鳴らしていかないとダメなんじゃない？どれぐらいの範囲があるのかな。マップに表示される波形、その通りの範囲なのかしら。上にあるけど降りるのかこれ。いける。なるほどね。捕まれば壁でも簡単に掘れるんだ。よいしょ。下がすごい氷。さっきなんかライトで照らすととか言ってたけど、エコーで全部調べられるなこれ。あ、鉱石が集まった。お、X で強化。おお、深海への道。海水圧を強化。冒険の始まり。なるほどね。お、強化してんのかこれは。お、視覚的に。なるほどね。そっか、別に水が赤いわけではないのな。危ないよっていうのが見えてるってことか。お、チュートリアルが見れると。オッケーオッケー。結構難しそうだねこれは。これさっきの道だ。戻ってきたんだ。ってことはマップとかこれ見れるのか。見れるね。あ、間違えた。こうか。広い予感がすごいする。うわ、あ、でも下方向に進んでいくのかこれは。上には行かないのかな。でもこれ上もなんかあるぞこれ。
氷しかないか。こんなとこで酸素使ってる場合じゃないかもしれないな。いって、あ、そっか。結構食らうなこれ。痛い。危ない危ない。痛い痛い。それで食らうのか。あ、1個減った。難しい加減が。浮遊状態で B を押すとブーストダッシュ。落下時などにも役立つ。よいしょ。あのマップの白いのは酸素マークかな。あ、もう行く手が遮られた。早速。この氷何なんですよ。それは何？マップっぽいな。なんか見つけた？なるほど、そこに行けと。目的地が表示された。115、なんだろうこれは。キロかメートルか。なんだこれ。この今降りてきた現在地かな。これは輸送機。楽しそう。快適って書いてある。なんか居住ではないけど、そういうなんか施設的なものだったのか。あれはオウムガイ。痛い。ライトを当てて光る場所には何かがある。おお、一気に崩れた。何これ。なんか海蛇みたいなのが出てきたけど。なんだ。セーブポイントを生成できる。なんだろうこれ。これは何でしょう。なんかカセットテープみたいな形してるけど。持ってないね。上に何かあるけど。いって。別に行けないか。はい。いける？危ない危ない。カセットテープ手に入れた。お、いっぱいもらった。なんだろう。まだどれがどれかわからないな。痛い痛い痛い。死ぬぞこれ。着地が難しい。よいしょ。結構本当に慎重に降りないとすぐ割れるぞこれ。セーブ。こ
ここに作ってよかったのかな、セーブポイント。オン？とりあえず上行けないか。そこを壊せってことか。壊すのか？壊すって感じじゃないな。何かがつながっている。ちょっと待って。あそこにもカセットテープがある。向こうに行きたいな。よいしょ。危ない。とこれをして上が開いたのかな。でも上ってめっちゃ氷なかった？大丈夫？崩れたのか。炭素回復した。あ、ちょうどよく開いてんね。よいしょ。これは何でしょう。おお、修理キット。開いた。これか。まあね、今は壊れてるのかな、これ。ギリギリ大丈夫？お、下？前。チャージ！攻撃的なのが来た。硬いぞこいつ。おお、危ねえ。なるほどね。危険な生物もいると。あ、そりゃいるよね。よいしょ、頑張れ。これも危険な生物なのかな。あまり危険には見えない。危ねえ、上からつららがいった。何？あ、いるんかお前。頑張れ、捕まれ。取れ。取った？取れてるこれ。取れてなくない？取れたんかな。いいのか。おお、なんすか。大回りしていけと。うわ、足場があるようでなかった。突進。痛い。やばい。普通に強いが。アクションがこれめっちゃむずいぞ。これなんだ？持てない？限界があるのか。どれだ？よいしょ。
なんだこれ。あ、取れた。アイテムちょっと消費していかないと所持限界があるのか。じゃあでも修理キットだけか。使い方壊れてないのか。おでん怖い怖い。やばい、もう5本ぐらいタンクあったのにほぼ2本しかないんだけど。あれ、あ、出た出た。お、そこ通れるの？通れたのか。酸素なくない？取れないわこれ。またいっぱいになったのか。あ、取れない。あれは取れないのか。やばい、酸素なくない？こっちで進む道は合ってるのかな。いや次やばいぞあれ。大丈夫か。攻撃的な種族ではなかったか。あ、なんか貴重な感じの。おお、アイテムバッグや潜水服のパーツをパワーアップできる鉱石を入手した。1個1個しかない。これまた別だ。武器は別だな。難しい。イージーにした方が良かったかな。スタンダード結構厳しいかもしれないね。ああ、また氷が。おお、すごい。魚の群れが逃げてきたのかな。いや、この海底どうなってんだ。今更だけどこの氷は一体。お、車だ。何ですかこの車。ほら、押し引き。いって、なんすか。なんだお前、ヒラメ？わかんねえけど急に地面から現れた。なんなのこれ。下降りて大丈夫なのか。危ない危ない。
壁を蹴って移動できる。あ、危ないっす。キッククライム的なことができる。押せ押せ。下へ持ってけ。あ、死体ごと。ああ、やっちまった感がある。あれ、下いいのか、あれ。塞がっちゃってない？後で進む道なんじゃないかな。来た。ちょっと待って。怖いよ、あいつ。しかも拡散するからな、これ。なるべく近くで。2匹いる、あれ。やだー。狙えないんだが。上から行くか。ちょっと難しいな。着地が下手。数多くない？なんか詰まってんだ、あそこで。殴るか。いい感じでは？こいつどっちが前だ？あ、太い方が前か。危ない危ない。もう一匹いる。まだもういないか。あいつ怖すぎるんだ。いるし。怖。ちょっと弾がないね。エイムむず。近い近い。よし。これもまた拾えないな。かといってこの修理キット作りまくってもしょうがないよね。あ、しまった。 B を押してた。塩梅が難しいなこれ。これ拾えますか？ちょっと赤い水きついか。これぐらいは大丈夫なのか？あっていって、いやダメだった。急いで拾えば大丈夫か。早く上がって。よし。でもあそこにもあるな。これ拾え。待って。怖っ。一瞬なら大丈夫。ってダメだった。修理。よいしょ。この主人公の動きがめっちゃ頑張ってる感があっていいっすね。これは右に行くのかな。多少無理すれば赤い水にも浸かれるけど、あれこれ上じゃないのか。あんまり無理しない方がいいかな。これはこっちではない。こっちに何しに来たんだ私は。酸素がない。これ酸素がなくて死ぬことはないのかな。移動能力が減るだけ。頑
頑張れ。これ上に何か、ここか、ここ採掘しなかったっけさっき。してなかったのか。お、強化できるのでは。強化できたのか。じゃあ余計なダメージだったかもしれない。酸素がない。セーブポイントあったっけ手前に。これ死ぬ？やばい？使っとく？あ、セーブポイントあったな。ふう、生き返る。よし。またちょっとこの下の方とか気になるから見てみましょう。いって、ただの隙間かこれ。のしのし。この車の下になんかありそうなんだよね。あるよなこれ。お前邪魔なんだけど。もう引けないかな。もうダメか。くそ罠だな。こんな車あったら誰でも押したくなるでしょう。お、なんか強そうなものが。何ですかこれ。強そう。お、L を押すと武器の一覧が開く。R で任意の武器を選択し L を離すと持ち帰られる。お、これはもしや。うわ違う、グラップリングフックかなと思ったけど違うか。無限に使えるだけ。無限に使えるだけだ。引っ張れないのか。引っ張れない、刺さんない。くそ、下の鉱石欲しい。もう取れないのかな。あの車が爆発してくれれば。どっち行けばいいんだこれ。なんだなんだこれこそフック。おお、特定のものや生物に刺せる。刺すことでフックを使った行動や特定の扉を開くことができる。これはスイッチなのかな。えいしゃ。エイムが難しい。届かんねえこれね。下か、こっちか。引っ張る。扉が開いた。こうか。おお、ほほ。取れん取れん。あ、R か。違う違う、ジャンプしたいんじゃない。
アイテム。よいしょ。なんか引っ掛けられる場所あったかな。それっぽいのがもしかしたらあるかもしれないというメトロイド魂に火がつく。やめよう。あいつらと戦いたくない。いやー怖い。お前ら怖いんじゃん普通に。どこまで来るのあいつら。これ下降りて大丈夫ですかね。危険な香りしかしない。大丈夫か。なんかそろそろ強化できるんじゃない？できないか。6個ある。6個だと所持数が上がるぐらいだな。うわ、シーラカンスじゃないこれ。違うか。希少生物を発見した。希少生物はゲームメニューの希少で確認できる。えいえいやえいや。ダメじゃない？希少生物攻撃してはいけないのでは。何も反撃してこなかった。希少シーラカンス。希少生物が結構9種類か。頑張って探したいね。ちょっと話してもろて。この手前に落ちてんのなんだろう。ただの機械か。魚っぽく見えたんだけど。突き刺した相手を引き寄せられる。相手を目の前まで引き寄せると大ダメージ。引っ張る。注入。何を。お、次注入してみるか。酸素を注入？酸素じゃないのかな。相手は光、他の生物に襲われるようになる。ちょっと恐ろしいねこれ。いや、注入。B さんこんにちは、いらっしゃいませ。襲われているね。ありがとう来てくれて。ちょっと使い方わかんないな。注入した酸素っぽいものは回収できるのか。今日はですね、カプコンから任天堂スイッチで販売されている深海を探索するアクションゲーム新世界をプレイしております。怖い。若干ね、深海怖い人は怖いかもしれないねこれ。あ、草が。よいしょ。結構ね、さっきの生物はまだマシなんだけど、勢いよく突進してくるような、なんかシャコみたいなやつ。こいつ今いたやつ、あいつが結構怖くてね。今逃げてったらなんでだ。それは
それは何？撫でたけど優しく。こういう風に地面を叩いてエコーで鉱石を探したりして、このね潜水服を強化してより深くへ潜っていくっていうのがこの物語ゲームのメイン趣旨みたいです。海底探索と聞いてアクアリウムみたいなほのぼのゲームを想像してた。確かに結構ねハードかもしれない。生き死にがかかっている。そう海底探査ゲームだとアブズとかはね生物と戯れたりしてほのぼの楽しい雰囲気なんだけど、こっちはね結構襲ってくるやつが多いね。敵が多い。下にでもボンベがあるな。なんだこれ、めっちゃ空気出てるけど、何これ。なんだこれ、わかんない。これあれかな、断面図なのかな、横から見た。実際は中身が見えないのかな。なんかクジラっぽくもあるな。外皮機械なのか生き物か、あれわかんないな。よいしょ。ちょキュッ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 。結構激しい。ほらこいつ買って痛い痛い。やっべ刺さった。やめて。痛い。デコイにした方がいいかもしれない。痛い。怖い。でも攻撃しないぞあいつ。死んだ。キュイ殺し合っている。ほらこっち来い。引っ張れない。硬いぞあいつ。ちょっとボンベ一部持ってかれた。こいつちょっとダメだな。直接攻撃にしよう。危ない。ボンベが1個持ってかれている。これは酸素回復しても中に入ってはくれるのか。修理一応しておこうかな。危ないなぁ。でも下のこっちに希少な鉱石がありける。ちゃんと取らないと積んでしまうぞ。希少でもなかったか。
1時間経った。1時間経ったけど前方が見えないな。進んでいるのかこれは。よっ。お、上になんかあるかな。ここにないか。しかもこれね、水中なのに、ああ、落下ダメージがあって。ちょん。敵。あんまダメージ出ないな。一回の行動でボンベ1本分の空気。結構使うね確かに結構使ってるわこれ。引っ張れないんだが。痛い痛い痛い。落下ダメージ。いや空気がない結構持ってかれた。よいしょ。あーなんかおるね。あいつは大丈夫か。そんな怖くない敵だ。お、張ってもいけるんだ。結構アクションが豊富だ。はいはい。主人公が潜水服だからすごく動きがね可愛いんだ。これなんだ、生き物なのかな。ここにうろちょろしてんの。めっちゃ荒ぶってるけど。草海藻。拾う。頑張れ。海藻がもう持てない。あ、作りすぎたかもしれない。深海生物は動物なのか植物なのか曖昧だもんね。そうね、なんかようわからん生き物おるもんね。あ、体力下がれた。もう後に引けない。まだ調べてないがこの下。やっちまったかな。まあ、一期一会ってね。上。なんか海底火山から登ってくる熱とか窒素とかで生きてる生き物とかいるもんね、深海には。今のはなんか氷らしくて、なんか深海がねどんどんあの氷で侵食されていっててね、今それから、ある意味逃げてる形になるね。8個。この周りがもう全部氷なのさ。これに触れると凍っちゃってやばい。凍っちゃってやばいから、多分これをどうにかするのか、それともただ逃げてるだけなのかわかんないけど、この氷を回避しつつ今進んでいるんだな。結構主人公今行くあてもない感じなんだ。よ
いしょ。そしてこの、おお、滑る。下の赤い水が赤く表現されてるけど、単純にこの潜水服では今潜れない、潜れませんよっていう表示。そう、マジで海底サバイバル。お、いっぱいもらった。あー、やっぱ下に鉱石あるな。取れないかな、あれ。無理か、戻れないな。取り逃した。メンテナンス10個か。違う。強化できる。強化できるね。なんかしようかしら。12だから地形ダメージ受けにくくなる。崖登りや天井移動のスピードどうだ。ちょっと微妙かな。そう、基地も何もないの。とりあえずここは安全だろうって場所がなくてね、主人公が住んでた家があったんだけど、もう一番最初に冒頭に破壊されちゃった。氷に覆われて早速安らぎの場所を奪われるっていうね。なんかこの状況ちょっと深海、海が苦手な人は本当にできないゲームかもしれない。せいや。ジャンルはほら一応アクションなんだけど、ある意味ホラーだな。深海ホラー。まだこれ周りが明るいからいいけど、暗闇でさ、なんかいきなり深海生物が飛び出してくるとかなったらきついかもしれないな。怖いな。ポン。これは開かない。と通れないのかな。頑張れ、入れ。入らない。なぜですか。なんもないよな。ダメか。グリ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 。ダメか。アンカーは入っていくんだけどな。ドア開けてもろて。あかんのかい。なぜ。開かへんのか。壊すアイテムを、あ、そういうことかもしれないね。なんか爆発する槍みたいなのちょっと崩れそうやもんね。うわ、なんかおるで。なんだあれ。手前におるが出てこないやろな。関西弁おかしなことになっとるが、やめて。痛いんや。痛くない。まだ痛くない。ちょない。怖い怖い。こっちにしようね。やっと見つけた人工物。よし。あ、拾えん。いやでも作れないな。鉱石、石はいっぱいあるけど酸素的なものが足りん。
まだか、まだ強化できないかな。お、ここは空気が溜まっているね。よいしょ、出ろ、頑張れ。おお、普通に上がれってか。はあ、地上じゃないけど陸地とでも言えばいいか。なんかないかい？これ陸の壁登っていけんのかな。あ、いけるね。結構腕力あんね君。酸素だまり、そういう感じか。なんもないか。パンチパンチ潜水服なのにすごいな君。めちゃくちゃジャンプするじゃん、地上で。お、ね、案外地上でも。よいしょ。むずっ。はあ、操作がむず、痛い。くそ、なんで水中なのに落下ダメージが痛いんだこれ。普通水中だと落下ダメージないんじゃないのか。甘いかそれは。ああ、よいしょ。難しい。よし。そう、水面は大丈夫なんだけど、海底がね、水底が、水底が普通にダメージあるっていう。あー、外した。てて。あ、大丈夫。惜しいな。あの先に何があるんだ。めっちゃいいアイテムがある予感がする。頑張れーなんだっけ、貝原だっけ、違うな、海原だっけ。懐かしいなそれな。海原川瀬か。よいしょ、頑張れ。このね、右スティックでエイムを表示させるんだけど、そのエイムの表示が遅いんだな。ワンテンポ遅れて出る。あ、海原川瀬。釣り竿と釣り針で引っ掛けるアクションゲーム。あったな。お、いったんじゃん。なんだあれは。なんかあるぞ。ていや。よしよしよし。あれ、地上だとダメージ受けないんだ。あと一歩だったのになんだあの牛。カプコンの牛か。骨っぽかった。私には完全に鼻輪つけた牛に見えた。多分牛じゃないかな。遅い。エイムが表示されるのがめっちゃ遅かった。頑張って登って。牛の角が骨に見えたかも。なるほど。よいしょ。頑張れー。スイングスイング。いや、普通に難しいんだが。よし。
あ、エイム合わん。このまま天井を伝っていけないのかな。さすがにその腕力はないか。装填の時間があるのか。はっ、よし、慎重にエイムして。あ、待っつ、逆に横向きにエイム合わせるの6つ。頑張れ、頑張って、早く登って。成功させたい。あ、うっそ。やたら難しいぞこれ。頑張れ、頑張る。あ、くそ、真ん中で積むようになってきた。地上じゃエアー使えないのかな。空気圧でちょっと頑張るとかできないか。出ないわ。立体起動装置ならある程度ガスだけで飛べるのに。よしよし、頑張れー。あ、ちょっちょーまさかの進撃。あれ、ワイヤープラスなんかガスを噴出してるとあれば進撃よね。そう、自分も動くからエイムがなかなか。はっ、めちゃくちゃ慎重にエイム合わせ。よし、横よ問題は。これもしかして引っ掛けなくていいのか。ちょあいけた引っかかれた。よっしゃ。何ですかこれは。牛だ、やっぱ牛だねこれ。いけた、パチパチありがとう。牛だねこれ。拾うか。1個深海コレクター2謎のオブジェ2を見つけ。 2？ 2？ 1があったのか。よいしょ、飛び込めー。はあ、やっといけた。これ今どんな状況だ。どっから来たんだっけ。上から降りてきたのかシュールな攻撃ゼルダ。
アイテムを掲げるのはゼルダっぽいね。あ、そっかそっか。下からじゃないや。降りてきて左来て、今上に登ってるのか。まあとりあえず、こっち、地上の道を進んでみよう。お、運転がある。頑張れ、頑張れ。よいしょ、よいしょ。降りていいよ。おーん、びっくりした。足場が崩れるなら先に行ってよ。まあ戻るだけよね。分かってた、知ってた、知ってた。あ、もう18時26分。なんか良きところで終わりたいな。さっきの場所だね。戻ってきちゃった。ここもまた地上。水がない。下は氷。ジャンプ。敵がいる。敵がいる。くそ、こいつまだ当たり判定が生まれてない。よしよし。もう一匹出てこいや。近い。よーし。お、ムービー。それは一体カラフルでかっこいい機械が。鉱石が邪魔だわ。滑る。邪魔。邪魔よ。調べさせて。鉱石が体にめり込んでいる。うん、おお。スキャンされた。ベビーメトロイド感があるな。あ、どうも。これはどうも丁寧に。なんかがついてくるようになった。近くにあるアイテムを拾ってくる。生物から敵が持たれないようだ。あらまあ。イコだね。メカだね、人工物。じゃあ行こうか。アイテム拾ってきてくれる。いい子だ。ペットだな。おっと。痛い。あ、痛くない。ちょっとこれで仲間ができたね。寂しさが紛れるかな。お、あれ拾ってきてくれるんじゃない？お、びっくりした。ナイス。えらい。ただ鉱石が中に残っちゃったかな。よし、下に降りていこう。えらいえらい。こういうなんだろう、メカが出てくるとね、愛着湧いちゃうんだな。これ開けれる？君。お、
開けれるじゃない。優秀か。閉まっちゃった。戻れないのでは。ああ、戻れない。ちょっとまだ右の探索済んでなかったな。やっちまったか。そんなんばっかだな。お、海藻刈り取ってくれる。氷の音が。怖い怖い怖い。これは開けられる？ A で反応ないな。表示されない。こっちは開いているのか？あれか。フックで開けるやつだ。お、まさにこの先が目的地。あ、ぼちぼち落ちてます。ありがとう。お疲れ様です。また来てね。これはなんだ？魚っぽいのが出てきた。君かこれ。なんかちょっと形、あ、一緒か。またずいぶん右の方に。おお、潜水艦かな。艦かこれ。あー、読めないな。なんて書いてあるこれ。全然読めない。この独自のフォント。先行ほにゃらら。うわー、でかい。これあれ、さっきのなんか、さっきの空気めちゃくちゃ出してたやつじゃない？格納庫。この中にこの子がいっぱい入ってんのか。なんかようわからんな。右側の右上の手から糸が垂れてる。なんだ、若干なんだろう、宗教画というか、そんな風にも見えるな。ただの設計図ではない。これ下に降りても大丈夫かこれ。怖いな、ちょっと戻ろう。下赤い水だし。頑張れ、登れ。こっちには行けなかったと。ずさー。あ、違うか。潜れるようになるかなと思ったけど。よしよし。宝石が見つかんないね。これボンベ取ってるけど5つまでしか持てないから無駄になっちゃってんのか。
この下は赤い水。もしかして強化できやすか。まだだな。あとはここぐらいかな。でもいけ、あ、なんか出てきた急に。あ、エレベーターだった。開けてくれー。普通に開いた。テントンテントン。おらここ壊したことによってどうつながったんだ。とりあえず下の道へ。痛い。チキショーって感じのモーションしたな。ほらえ、あ、もしかして強化できるようになったか。よーし。かっこいいなこのエフェクト。ゴイーン。違う違う違う。なんかライトのオンオフがあるってことは、なんかライトつけると敵に見つかっちゃうみたいな展開あんのかな。そんな予感がしてきた。もうすぐダメージ受けるじゃん。本当に慎重にならないとダメなんだな。ここはなんだ、空気だけか。じゃあ先進もうね。ピョイーン。だんだんこの水中の制御が楽しくなってきた。あ、こっち。いや、無理か。なんだ？あ、目的地に行けって言ってんのか。分かってるよ。いや、もう取れないな。めちゃくちゃ遠回りすれば、いや無理か。もう塞がれてるな。危ない。虐殺だ。
あれ、こっから壊せるの？あ、ここ通れるのか。ちょっと無駄かなこれ。取っても意味ないか。あ、っていうか取れないや。あ、取れるか。まあ取らない方がいいのかな。よし。おお、鉱石いっぱいあるね。鉱石というか掘れる場所が。これ取れんな。よいしょ。痛い。油断するとすぐこれだ。おお、なんか出てきた。今どこにいるんだ？こっちの道で合ってんのか。おお、なんだこれ。ちょっと気持ち悪い。光っている。なんすか？消えた。やべえぞ。なんかやばいの出てきた。光が消えたということは光をつけてはいけないということではなかろうか。ボンベあるけどいいか今は。取らないでおくか。いかにもこの道がさっきの細長いやつが通った道っぽいもんな。音やばい。音立てて大丈夫かこれ。酸素がないぞ。ここら辺のやつで回復していけってことかな。怖い。音が怖いんじゃが。下に光った。やばいんじゃない？大丈夫？
採掘はしておきたいよね。へえ、キモい。怖い怖い怖い。滑る滑る。あいつ倒せんのかな。倒せるならちょっと倒してみたい。いった。これ敵か。ちょっと危険な生物かどうかというか、そもそも見えなかったの姿が。イソギンチャクか何かかな。よいしょ。あ、なんか後ろに鉄骨が見えた。鉄骨？手すりか。鉄骨と手すり。なんか海底にありそうもないやつだな、あれ。これ右見たか。掘ったのか、ここはもう。暴れてる。ポン。こうつい攻撃してしまいました。なんかダメージというか HP バーが出てなかった気がするの。危ない危ない危ない。ここを越えてセーブポイントがあったら終わりにしようかな。どっち？こっちは空気があるだけか。右上になんか補給所があるわよ。ボスか。やるか。ボンベ持ってきてくれ。セーブポイントがあって空気があって弾があるってことはもうボスだろ。ボスだろこれ。よし、これを倒して終わりにしよう。倒せんのか。なんだ、上に何か機械がある。お、なんじゃ。ウツボみたいな紐が垂れてきた。お、それどうするの？
なんか承諾した。取り付け。お、腰にゲー、このタイミングで。うわー、モンゴリアンデスワームみたいなのが。あ、なるほど、これ無限空気だ。スタイリッシュアクションになったぞ急に。曲がかっこいいっす。おお、ちょっと FPS が若干下がってる。処理落ちが。おお、いやでもなんとかなるなこれ。ゴリ押しか。やったか、まだか。曲かっこよ。いったか。とどめだ。やったか。おお、しぶといなこいつ。あ、地形破壊はやめ。あれ、おとなしくなった。おお、お、あいつしぶといね。しばらく戦うことになるのか。いや、あ、巻き込まれて死んでしまったか。あー、なんかこれ探してた潜水艇じゃないの、壊れちゃったかな。ダメっすか。ロボットくんが心の地下落ち込んでるように見える。あー、ダメか。拾う。なんだ、なんか本のマークはなんだ。ヘルプですか。違うか。そっか、ダメか。ボンベだ。セーブポイント。セーブポイントどこかしら。あれか。よし、あそこでセーブして今日は終わろう。楽しいなこれ。なんだこれ。あれなんだ、なんか知らないものがある。マップか。マップ書き込んだのか。これチュートリアルだけだもんね。違うか。セーブマークかな、もしかして。よし、セーブ。よし。ということで、ボスを倒した、無事倒したということで、今回の配信は終わりにしたいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。またね。
これは続きがすごく気になるので続けていきたいと思う。ということで、おつえばバイバーイ。いや、疲れたな。